皆さんカタロナとかもどこ優勝するとか。僕はブラジルかアルゼンチンなんですけど、でもあれだよね、なんか、堂安が優勝するって言って、なんか優勝するって言って批判されてる人めっちゃ多いよね、なんか。今日ツイッターでそんなんばっか見んだけど、なんか優勝するって言ってやがってとか、丸山桂里奈さんだっけ、なんか私が優勝するって言ってなんたらかんたらみたいな。なんかめっちゃ多くない？ね、だってさ、もうグループリーグ終わったらさ、トーナメントでさ、毎試合勝ち狙うわけじゃん。そしたらさ、もう優勝しかなくない？だって毎試合勝ってたら優勝なんだからさ。どっかで負けるつもりでやりますってことだよ、優勝狙って。それは言うやろっていう。言うか言わないかだけの問題じゃん。で、逆に日本とかだとさ、他の国とかだと、例えばフランスとかイングランドとかさ、ブラジルとか、その辺はもう、それは当然優勝狙うから逆に言わないけどさ、日本とかだともう優勝狙いますっていう日さ、言わないと、選手同士でこう意識づけしたり、チーム内でそういう意識でやっていかないと気持ちで負けちゃうから、言うのは当たり前だと思うけどね。言っていいと思うけどな、むしろ。結局、一試合一試合勝ってってって言ってんのと優勝ですは一緒だからね。捉え方の問題だけど。まあ、何でも怒りたい人はいるんだろうなっていうふうにしか思わないけど。Thank you.